頑張ってます。でね、なんだろう、始まる時間になっても全然始まらない。なんでだろうね。ということで、フライングしてライブ中継始めました。あ、こんにちは。お疲れ様です。いろいろね、もう自由だから、もう目の前と変わってますね。いつ始まるんだろう。これね、コンテナを開けるシーンもいろいろ撮るみたいなんですけど、こんばんは。こんばんは？え？ほら、なんかね、いろいろあれで釣ったんだろうな、コンテナ。暑いです。めちゃくちゃ暑い。湿気が半端じゃない。こうやっててもね、汗だくです。しっとりって感じですね。この中何が入ってんだろうな。さっきね、ちょろっとね、何も買ってなかったら近づいたらね、なんかいろいろ入れない、近づけないようにされちゃった。バンコクに、ね、来たんですよ。昨日到着しました。久しぶりの YouTube。 そうなんですよ、実はね、携帯が調子悪くて保存してたものを、僕ね、パソコン使わないで編集してる間に動画が消えちゃったりとか固まっちゃったりとかして、携帯を買い替えないと多分編集ができない状態なんですけど、携帯買い替えようと思ったら5月に新しい携帯が出てきて、それをちょっと見ようかなと思ってます。ちなみにここはね、明日から始まるバンコクオーツさんの会場の裏搬入口ですね。どんな風になってるかというと、ちょっとね、中をお見せしちゃいますかね。多分ね、警備員とかいて怒られちゃうのかもしれないな、これ動画回してると。ちょっとね、画面がね、揺れててごめんなさい。あのね、久々にカメラ持ちながら歩いてるから慣れてない、慣れてないんです。こんな感じでね、搬入です。出店者、たぶん飾られる車がね、あんな車がありますね。そう、こんな感じでね、会場、ね、バタバタと準備がされてます。あとね、10分ぐらいでね、コンテナが開くんじゃないかなって言われてるんで、それまでちょっと散歩ですね、会場の中見てみますか。カメラ回して怒られるんだよ。大丈夫か。はい、これがね、明日から始まるロッカロン会場です。こんな感じですね。こんにちは。はい、こんな感じでね、今ね、設営されてってますね。本当、明日からなんで、それが前の日って感じで、こんな感じです。うちらもね、T&E ベルテックスとして出展してます。 GR86 の展示はないんですけど、物だけ出展します。はい、こんな感じでね、今設定準備。さあ、そろそろ急いで戻んないともう開いちゃってるかもしれないので戻りますか。今ね、気温ね、これね、多分ね、30度近くあるから 27度くらいなんですよ。なんか湿度がすごくて、常にジメジメしてますね。ああ、うん、まだ始まってない。こんな感じで、なんか変な車来ました。
ちろんね、このスポーツサロンに関わってる日本人スタッフの方も何人かいらっしゃるんですけど、っていうか、はじまんね、もう6分もやってんのね、だいぶね。皆さん、そちら何時ですか、今日本2時間くらいに話すんですよ。こんにちは。座っちゃっても、ね、近づいて開けちゃう、勝手に開けていい、ジュリーさん、ジュリーさん、これいつになったら来るんだろうな、中身が見たい、早く何が入ってるの、お昼のジュリーさんですね、こんにちは。あ、なんかちょっと動きがありますね。動き。なんか動きがある。なんか慌ただしく動き始めた。何が始まるの？いよいよなんか始まるみたいですね。なんか、やっぱさっきうちら近づいたから置かれたんだな。勝手に開けるかな。開けちゃいけなかった。ということで、いよいよ準備が始まるみたいなので、やばい俺。こんなカメラ構えてるだけで汗だくなんで。あ、上田橋を契約してきました。おめでとうございます。申し訳ないですね。めちゃくちゃ暑い、やばい、絶対やばいよ、あれ何が始まるんだろう、動きがよくわかんない、打ち合わせしてきます。